今週の IOG インサイトは松本サマタフェローの富樫真理子さんにシンクタンクで働いてきた経験についてお伺いしたいと思います。聞き手は私、地形学研究所研究員補のディクソンマリナが務めます。富樫さん、どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。で、まずは単純な質問なんですが、なぜシンクタンクで働きたいとそもそも思ったんですか？子供の頃から海外に住んでいたこともありまして、国際政治に常日頃から興味を持っていたということもあるんですけれども、高校生の時に今思えば変わった高校ではあったんですけれども、社会特別講座というものがありまして、国際政治の中で現代という縛りはありつつも何を使ってもいいと。で、1年を通して2つのテーマを使っていくという、一風変わった授業を取っておりまして、その時に私は日米安保と、それから中国の格差問題ということを取り扱ったんですけれども、その時に純粋にすごく楽しいなと思ったということと、そこから知りたいという思いと、それから知らなければならないという気持ちが強くなっていたというのが大きかったです。で、そこからこの領域の自分なりにリサーチを進めていく中で、政策研究のみならず政策提言のファンクションを持つシンクタンクにとても強い興味を持っていったということが大きかったです。で、ワシントン DC で、直接的に、そのシンクタンクでプログラムを引っ張って、行かれたり、ご自身でリサーチをされている方とのいい出会いがたくさんありまして、それが、直接的なきっかけになりました。はい、ありがとうございます。で、関心分野についてちょっと、先ほど、お話をお聞きしたんですが、富樫さんは今は経済安全保障についての発信がいろいろ発信されているかと思うんですが、このトピック自体に関心を持ったきっかけなどとかはありますか？もともと先ほど申し上げた理由で、その日本のプレゼンスであったり、国際社会における日本の役割といったものにもともと興味があったということがあるんですけれども、中でも特にその防衛ではよりも経済、それから技術といった分野のその国のパワーとしての側面に興味を持っていました。で、より直接的にこの分野にで働いていきたいと思ったきっかけはですね、私ファーストキャリアが金融業界で産業調査をしておったんですけれども、その際に2010年代だったんですけれども、企業の対中認識と政府の対中認識にすごく乖離が生まれている時期で、今とは少し景色が違った状況で、この分野を実践的に学びたいと思うようになり、キャリアをシフトするに至りました。そうですか。マリナさんはいかがですか？そうですね。実はお話を伺いって私も実は似てる背景なんですけど、関心分野としては日米関係とか同盟関係が中心なんですが、もともと同じに高校の時ぐらいから本当に第二次世界大戦や冷戦について習ってた時から現代史がすごい面白いなと思っていて。で、第二次世界大戦の後から、何十年も続いている国際秩序があるんですが、例えば過去に敵だった日本とアメリカがなぜ今は同盟国なのかとか、そういうのがすごいその時気になっていて、で、逆に例えば日本と韓国は距離も近いし、人と人の間の交流も多い中で、なぜ政府同士はあまり関係が良くないのか、悪化したりするのか、それがすごい気になっていたので、大学も歴史を専攻することにして、歴史の視点からその国際問題のトピックを追うことにして、で大学院でも同じような同盟関係や安全保障について勉強することになって、でここにたどり着いたという感じです。最後に富樫さんにお聞きしたいんですが、以前ワシントンの CSIS やロンドンの WIWS で海外のシンクタンクで働いた経験があると思うんですが、どのような経験だったのかちょっとお聞きしたくて、で日本のシンクタンクと比べて何が一番大きな違いだったと感じましたか？そうですね。まずはやはり海外シンクタンクといっても、ワシントンとロンドンではかなり大きな差がある、違いがあるかなというふうに感じています。もちろんそのシンクタンクによっての違いもあるんですけれども、総じてやはりワシントンといいますと、その一大政策業界といった形でリボルビングドアですごく入れ替わり、人の入れ替わりも激しいですし、より直接的な政策インプリケーションを重視したシンクタンクが多いかと思います。
思います。で、一方で、それに比べるとイギリスのシンクタンクというのは少しアカデミア寄りなのかなという印象を受けました。で、その日本のシンクタンクと比較してというところなんですけれども、その海外のシンクタンクに共通して、アメリカであってもロンドンであっても共通して言えることはですね、バジェットに対する意識が高いということだと思います。で、それはプログラムヘッドであったり、トップの方っていうのは当然かと思うんですけれども、若手の方、フェロー、それからリサーチアシスタントの方までその意識がとても高いです。で、基本的には政策シンクタンクはノンプロフィットですので、そのあたりはとてもシビアですよね。具体的に言えば、この人を雇い続けるためには次のお金を持ってこなければならないと、そういうことです。そういうとすごく殺伐として聞こえると思うんですけれども、必ずしもそういうことはなくて、その共通認識があるということなんですよね。で、これは裏を返せば、その政策起業家、船橋先生、陽一先生の言うところの政策起業家の素養を培う土壌が揃っているのだと思います。で、若手であっても例えば、どういった中身が面白いか、どういったプロジェクトが面白いかということのみならず、どう現実のものに実現していけるかという点まで常日頃から考えていると思います。で、もちろんその若手一人でファンドレイジングをできるということはないので、それは社内の人であったり、自分の上司も含めて、どういったタイミングでどういった内容をピッチしたらいいかといったことを考えながら実際にプロポーザルを書いて提案をするということを海外のシンクタンクの若手はやっていると思います。なるほど。富樫さん、ありがとうございました。本日の IoG インサイトは以上となります。今後もこの YouTube チャンネルにて定期的に発信を行っておりますので、チャンネル登録をよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。But this is not really a compelling narrative for a lot of countries in Southeast Asia. Why do you think that is? Why do you think that's such a tough sell? やはりアメリカが自国優先主義的な政策を取るということは当然であると。